皆さんこんにちは。今日なんですけど、ちょっと外にねから撮ってます。まあ、ちょっとこの近くのお客さんのところにちょっと仕事で来てたんで、まあお昼時なんでね、お昼ご飯を食べたいと思います。このテスコロータスっていうここ、まあ、タイでいうタイの、まあ、2大スーパーのうちの一つみたいな。ちなみにもう一個はビッグシーってやつなんですけど、それはねすぐ向かいにあるんですよね。まあこんな隣同士にあるわけですよ。まあそんなわけでね、ちょっとね、まあ、お昼ご飯を食べてる様子っていうのをちょっと撮っていきたいと思います。はい、ここからはですね、後通りで音声だけ後から入れてます。で、最近のタイはですね、お店にですねこのような QR コードがですね設置されていて、まあ、誰がお店に入ったかっていうのが分かりやすく管理されてますね。スマートフォンで読み取って、まあ、チェックインを押すと、まあ後からこう記録されるというか、そんな感じですね。どこもそうですね。もうで店内こんな感じですね。まあスーパーなんで、どこのスーパーにでもですねフードコートがあってですね、そういう感じですね。でまず入ったら、このようにカードにチャージをします。まあ、100バーツとか200バーツとかで余った分はですね後から返金できますので、で結構いろんな種類の、基本タイ料理なんですけどね。でもまあこのようにですね、今はこうソーシャルディスタンシングで、でまあこのようにパネルからですねご飯を選んで、まあ番号を伝えるとか、まあ直接伝えたりしてご飯を作ってもらうと、で出来上がったらカードを渡して精算するっていうような流れですね。今回はベーコンチャーハンっていう僕のちょっとお気に入りのこちら注文してみました。で普段これないんですけど、まあ今はちょっとねそういう期間なんで、こういうやつでこういう敷居でやってますね。でカメラ置いて、まあ、早速食べると、まあ、このスプーンとかフォークも、まあ、普段は共有エリアのところからこう持ってって、なんか熱湯処理みたいにしたりするんですけど、まあ、今はねこのように、ビニールでパッキングされてるんで、そういった衛生面もしっかり管理されているような状況です。まあ、シンプルにフードコートは安いですね。このチャーハンで50バーツとかなんで、まあ、200円いかないぐらいですね。あと水が10バーツなんで、まあ、30円40円ぐらい、そのとこですね。でまあ、あと駐在の方もですね、基本的にお昼はこういうところで食べたりだとか、あとは自分の工場のキャンティーンって言って、ワーカーさんと一緒にですね自社の工場内にある食堂でローカルのご飯をワーカーさんと一緒に混ざって食べたりっていう方がほとんどですね。でもお昼の相場は、あとは個人経営の居酒屋さんみたいなところでランチを食べると、だいたい200バーツから250バーツ、まあ、800円ぐらいになるんで、まあ、大体そうですね、こういうところで食べてるのが一般的かなっていう印象です。あ、なんか探してますね。多分今の動作は胸ポケットに本当はワイシャツになんか入ってなきゃいけなかったんですけど、まあ、それがないシャツだったんでね、まあ、カバンから探し出してきて、まあ、このね AirPods Pro を使って、まあ、大体 YouTube とか見ながらなんか食べてますね。基本一人なんで、このチミちゃんをね使って立てて、まあ、こんな風にまあ孤独でまあご飯をむしゃむしゃ食ってるわけですよ、普段は。まあ、大体なんか、ビジネス系の動画だったりとか、最近はなんか名探偵コナンとかの動画とか見て懐かしいなと思いながらやってますね。でタイもですね、やっぱ最近でこそまあこのようにまあ対策打って店内でご飯が食べれるようになりましたけど、本当1ヶ月前ぐらいまでは基本的にまあ僕もまあ、リモートワークで、まあ、自宅でまあ自炊したりとか、そんな感じで、まあ、スーパーでご飯を食材買ってきて、まあ、自分で料理したりとか、そういう風に生活してましたね。あ、水飲んでますね。やっぱこれね口つけたくないんですよね、タイ来てから。まあ、多分みんな、うん、そうですね、あんまりこう、いや多分大丈夫なんですけど、飲むときは飲むんですけど、あんまりつけないですね。まあ、バンコクにいるときとかは、ね、同僚の方と和食ランチを食べたりとか、まあ、そういう風にしてるんですけど、もう基本こんなんですね。あ、食べ終わりましたね、完食と。まあ、量はねやっぱちょっと少なめかなっていう印象ですね。なんでまあなんか付け合わせにもう一品なんかソムタムとか頼んだりとかすることも、まあ、あるかなっていうところですね。まあ、今日は一品だけ、まあ、こんな感じで完食っていうところですね。で最後もまあ QR コードでチェックアウトですね。まあ、これしないとずっとお店の中にいることになるん で最後なんかこうちゃんと衛生管理されてましたかみたいなアンケートに答えて終わりと。
まあこんな感じですね。見てくれた方ありがとうございました。じゃあまた明日。